海道でグルメ食べまくるのって食べたい。北海道行った時ね、何したっけ。でもおばあちゃんたちと行った時で、甘栗さんマシュマロありがとう。気持ちはいつも北海道だけないなって。意味わからんから。普段食べんけど北海道で食べたサーモンはマジうまかった。いいのよりサーモン大好きなんですよね。サーモンめっちゃ好き。あそこに行きたいです。小樽に行きたい。あとさ、なんかね、どこのね、山形だっけ、山形かさ、どっかにさ、なんかめっちゃあの山形にさ温泉街ないですか。どこだっけ、ちょっと思い出せないんだけどさ、山形に温泉街ないっけ。しかもめっちゃ有名なとこ、なんかすごい景色が綺麗なとこ。山形かわかんない。ちょっと待って、どこだろう。ユーニャ、焼けりーちゃん付き合ってください、なんちゃって。だって、じゃあディエゴそれでいいよって言ったらどうするん。カズさんマシュマロありがとう。おはようございます、元気さん。ミモースウルトラクイズ、あーそうそれそれそれ。ビンゴのカズさん、神戸はディエグラミで何回も行ってる。そうよね、だってリエもツアーでね、ストーチツアーで神戸行ったしね。トミツさん、ウィンナースポーツは今年一番本当に嬉しいけど、ちょっとウィンナースポーツって何するんって感じ。ホーユーさんマシュマロありがとう。クマちゃん、北海道は G 少ない。あ、だってそうよね、寒いからね。ビンゴの中村さん、クマちゃんパジャマも GU だって。そうよ、おいでます、元気さん。アップリーチお話し会みたいに近かったよって。じゃーん、こんばんは。リーチのお話し会は大体いつもかなって。あ、こんにちは、来てくれてありがとう、うんみたいな感じです。こんな感じだよね。クマニパパさん、スカイツリーと浅草とかでは、あー確かに浅草行くんか。竹下通り修学旅行で行くん。そっか。ピュアさんマシュマロありがとう。北海道のことはゴールデンカムイで勉強した。あ、リアもゴールデンカムイ映画見たよ。なんかアニメ1話だけ見て映画見ました。ちょっとグロすぎてやばかった気がする、結構あーってなった。ちょ、結構あのそういうシーン多くなかった、うみたいな。映画見ました。映画見た人いるかな。でもリュウの妹が見ようとしてるみたいで、ちょっと危ないからやめてって感じ。あ、そう、それです、ハトさん。そう、それハトさん、ありがとう。なんか何、銀山って読むんですかね、わかんないけど。そう、これな、銀山温泉で合ってる。そう、それです、 TM さん、銀山温泉。あ、そうなんかそこにめっちゃ行きたくって、そう、そこに行ってみたいんですよ。そこに行くなら絶対カメラ持ってく。スマホじゃなくてカメラ持って写真撮った。そう、あ、今フィルムカメラ現像、あの今日行ってきました。明日撮りに行くんですけど、楽しみです。どんな風か、なんか結構何枚、36枚のやつで、結構いろんなとこに行った気がする。でもどの景色撮ったかな、何の景色撮ったかあんま記憶にないんだけど、あ、でもあれ撮ったよ。どこ、あ、ちょ、なんか名前が出てこなくなっちゃった。あ、名前出てこない、悔しい。あの
どこだっけ、名前が出てこない。どこだっけ、名前が出てこない。平等院鳳凰堂しか出てこない。違うのに、全然違うのにそこしか出てこない。金閣寺じゃなくってどこだっけ、ちょっと思い出せなくなっちゃった。そうね、ちょっとどんな風に出来上がるか楽しみです。明日撮りに行って、明日見に行く写真、フィルムカメラ、おじいちゃんからもらったフィルムカメラの写真です。蔵王温泉っていうのも有名なんですかね、そっちの方がなんなり有名なのかね。蔵王ってめっちゃ来た来た来たコメント。違う違う、どこだっけ、あ思い出しました、思い出した、日光、日光です、日光東照宮です、思い出した思い出した。初めてピンときた。ピンときました、日光東照宮です。蔵王って言うんだ、蔵王温泉って言うんだ、蔵王温泉。なんでみんなそういうの分かるんですかって、全然分かんないんだけど、でも漢字読める方だと思うよ。蔵王温泉、そっちの方が有名なんかな。でもリエがそう見たのは銀山温泉みたいなやつで、そう千と千尋のね、なんかモデルになったみたいな。あ、そうクマリパパさん、そうなの、千と千尋のモデル、そうって言われてるよね。そうだからめっちゃ行きたいんですよね。ここに行ってみたい。石毛マシーさん、マシュマロありがとう。ラチャモカさん、レインボースターありがとう。ザオって読むんだね、ザオ温泉なんですね。そうめっちゃ行ってみたいんですよ。 TikTok で見てね、めっちゃ綺麗だったの。でも千と千尋好きだから行きたいです。でもなんかね、千と千尋見るとなんか千と千尋ってさ、なんかさ終わったらさ、めっちゃなんかさ、なんかすごい、なんか終わったらさ、見終わったらさ、はぁってなっちゃう。いやすごい好きなんですけど、好きなんだけど、見終わったらなんかちょっと心残りがあるみたいな感じになっちゃうよね。わかるよね、なんかわかりますかこの気持ち。そうでも行ってみたいの、千と千尋のモデルの温泉に行きたい。デイチの話か、服が見えない説だって。わかんない、どうですか、逆にデイチの話から来てる皆さんはどうなんですか、どこまで見えてる。石毛マシンさん、こんばんは、 DM 仕事終わりました、お疲れ様、お疲れ、今日も一日お疲れ様。女子だと新大久保に行きそうだって、あーなるほどね、確かに新大久保もいいよね。ビンゴビンゴ今日までは決め振らず、あ、そう今思い出したんだけどね、なんかディエがいつも僕隊の公演でビンゴの時にあそこ歌うじゃないですか、Dメロでビンゴビンゴ今日までは決め振らず歌うじゃないですか、私があそこをなんかいつも自分歌ってる、なんか自分はね、ディはなんかちょっと変って感じで思ってるんだけど、
皆さんから見たらどうですか？みんな生きだるまさん、もしものありがとう。マシュマロ嬉しい、ありがとう。服は X 上がるまで見れないと思ってますって。じゃあちゃんと服、お洋服でいっぱい写真撮りますね。DM さん、モデルになった温泉日本に数か所ある。あ、ね、あるよね。だってリエ、広島のどこだっけ、リエが行った神社、あなんとかかん、あアブト観音です。アブト観音の千と千尋のモデルになったって言われて見たんだよ、リエ。だから行きました。千尋が、わかるかな、千尋がさ足ブラブラして眺めてたところだよ。それに似てるって言われてますよ、アウトカンド。だから行ってみてください。めっちゃ綺麗です。ちょっと怖い、高いか、下海だし。テレタマで山形旅って番組で銀座温泉の紹介が、そうなの？ちょっと見たかった。行ってみたいんですよ、本当に。ラブストーリーだから、確かに。千と千尋ってラブストーリー？まあ、確かにラブストーリーか。うん、そっかそっか。確かに。確かに。そう、アブト観音行った時さ、夏に行ったんですけど、そう、アブト観音夏に行ったんだけどね、なんか、なんか、海の近くじゃないですか。なんか、青いゲジゲジみたいなやつが、ちょっと、いた気がする。3匹ぐらいいた。あ、そう、それが怖かったです。あれなんて言うんだろう、ウミムシみたいな。ちょっと虫苦手だから。マツさん、マシュマロたくさんありがとう。嬉しい、マシュマロ嬉しい、本当にいっぱいマシュマロありがとう。ちょっとアバター欲しいから頑張りたい。アバターもらえるよね、マシュマロやったら。からマシュマロいっぱい集めます。みんなマシュマロいっぱいちょうだい。あ、船虫か、船虫って言うんですね。ビンゴの神さん、リエチアブト観音の建物なんか見たかいだって。あ、なんか安山のところらしいですよね、アブト観音はね。まあ言わんけどね。分かってても言いませんよ。リエチの残りが残ってなかった、そりゃそうよ。他の人さん、お顔がしっかり見えて、まさに目の前で話してるかのようです。本当に？じゃあよかった。でも近くなっちゃうんです。別に近くなりたくて近くしてるわけじゃないんよ、リエだって。ひなさん、今日誕生日でした。おめでとう。
お誕生日なの？今日すごいおめでとうございます。ハッピーバースデー。ひなちゃんハッピーバースデー。おめでとう。何歳になったのかは聞かないよ。素敵な一年にしてね。やすやきさんマシュマロありがとう。ほゆさんマシュマロありがとう。ひなさんマシュマロありがとう。ビンゴの会社なかなか刺激的だったりする。だってもうなんか何を言わせたいのリエに。そうなのよね。まあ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 暗算だからね。今日のコンタクト可愛くない？宮脇さくらさんがモデルのやつです。めっちゃ可愛い。可愛くない？これ。縁が。マモちゃんマシュマロありがとう。ビンゴの会社マシュマロありがとう。やったーマシュマロ、マシュマロ3位だって。やったー、ありがとうみんな。1位だけ上がったよ今。ミュウポンがリーチの家に行きたがってて、あーそうそうそう、なんかねそうなの。一緒にそうこの前あのディズニーと浅草行こうねって話しててさ、まあ、ディズニー行くんだったらリエンチ泊まるかってなってるから。ねえ、そう藤井家はね、かすみんとかなおも前泊まりに来たことあります。そうしかもディズニー行くときにね。ママちゃんマシュマロありがとう。話し会でその近さを経験してみたって、経験してみなよ。お腹空いてきちゃった、ちょっと。そうなんです。今日はね、まつげ、今日はまつげがちょっと控えめな気がします。いや控えめじゃないわ、全然全然そんなことなかった、全然しっかりまつげ生えてました。まつげです、今日のまつげ。で昔鼻めっちゃちょこって感じだったんだけど、でも今前に比べたらちょっと生えてきた方じゃない、昔に比べたら。晩ご飯まだって、晩ご飯まだ食べてない、これから食べる予定ですよん。じゃあ9時に配信終わりにしますね。今日はルパンさんお席におやすみなさいって、わ寝るの早いね、健康。健康でも早く寝たい、最近どんどんね寝る時間が遅くなっていってる気がする、
日に日に寝る時間が遅くなってる気がします。あんちゃんさんかわいい、ありがとう。ガオさんハートのバルーンありがとう。ガチャムクサレーションリアルは通所しか行ったことなんか、お話し会楽しむってね、お話し会も来てほしい。お話し会早く会おうね。よしゆきさん、家ディズニー近いよ。そうなん、じゃあちょっとミポンとリエチが宿にしちゃうかも。リエチ配信終わったら他のメンバーの配信を見に行くのだって。でも、どうだろう、たまに見に行ったりするかも。結構でも最初の方はめっちゃ見に行ってた。もう自分の配信終わったらいつも他の人のとこ行ってたけど、最近はあんまりもう見ないかなとか言って、じゃあ今日そういうこと聞かれたら見に行きたくなっちゃう。どこかご予定があるんですかこの後。でも結局10時にさ配信終わっちゃうけどさ、10時には寝ないからね。サイネピューロランド、あ、行ったことあるよ。ピューロ1年生の時に行った気がする。いや嘘です、2年生行きました。ボチショットも可愛かった、ありがとう。ゆいにゃんが撮ってくれたんです。ポケモンの日に出そうかと思ったんだけど、やっぱりくまねぽぽさん自分は問題ありません。え、そうなん、本当に言ってる。まあ、くまねぽぽさんの推しの3期たちはみんな10時に終わっちゃうもんね。せいくんマシュマロありがとう、マシュマロありがとう。確かに晩ご飯何食べよう、今日ご飯何しようね、何にしよう、本当に何にしよう。でも朝起きるの早くないだって。うん、早いと思う。結構デーチだって早起きだからね、割と。でもレッスンが夕方とかに始まることが多いから、朝起きて7時に起きてね、 X 投稿してメール送って寝ます。こんなの知りたくなかったよね、みんな。アイドルの裏側だ。アイドルの裏側です。みんなにアイドルの裏側を今から見せてあげます。よいしょ。こんな可愛い服を着てても下はパジャマですから、ほら。あ、ほら、またこれめっちゃさお腹あれに見えるでしょ。違うからね、みんな本当に。下はパジャマ履いてます。リーチがアバター獲得したら配信見るときアバター変える。え、なんかさ3期のアバターいっぱいあるくない？さっきさミーポンのアバターも見たんだけど、しかもユーナのアバターもあるよ。なんでみんなそんなアバターいっぱいあるの？クマちゃんです。今日はみんなに見せてあげます。今日はクマちゃん、クマちゃんのズボンです。これパジャマです。
もこもこ靴下も履いてる。え、お腹出てないよ。でもなんかね、この服ね、お腹出てるように見えちゃうんよ。そう、これお腹出てるように見えちゃうんですよ。でも本当はお腹出てないんです。でもお腹出てるように見えるの、これだから困る。でも可愛い。裏側ありがとう。裏側見られちゃいました。ムミンさん、マシュマロありがとうございます。リーチアバター獲得したら配信見るときアバターから。本当頑張ります。マシュマロ頑張るもん。あと10分ありがとう。ライチャーさん教えてくれて。推しの3期たちたちって2人だけです。え、リエ以外に2人ってこと、それともリエを含めて2人ってこと。私結構重要だから。水色はシチューカラーだよね。そうだよーん。あ、なんか斜めになっちゃった。頑張りたいんだけど、頑張る。思ってたほどお腹出てない。出てないから、別に。出てないけど出てるように見えるんです。やめてください。本当に出てるみたいにしないでください。ビンゴの神さん、マシュマロありがとう。田中さん、マシュマロありがとう。わうわうわう。なんか背骨痛くなってきちゃった。3期のアバターはバレンタインイベントのやつだねって。え、バレンタインのイベントってさ、そんなみんなたくさんアバターもらえるイベントだったの？なんか何人か悪くない？アイドルの裏側だなんて。アイドルの裏側やで。でもリエちゃん結構見えちゃってるけどね、いつも赤いジャージとか緑のジャージとかヒョウ柄のズボンとか。フィンゴの神さん、クマちゃんのパジャマ可愛い、明日買ってこよ。あ、お揃いにしますか、また。トトミチさん、リエチーだって。何、どうしたん、どうしたん。アンちゃんさん、リラックスして安心するのが一番です。確かに。ありがとう。マトラさん、抜け感ってやつ、本当抜け感ある。ライちゃんさん、朝7時のトークは相手についてきたねなんて。まあまあまあ、若干、まあ、あのすぐ起きれるんで、目覚ましになった理由はね。リエちゃん早起きだね、おはようポスト選んで。ありがとう、ほんと褒めてください。せいくん、それがルーティンなのか。そう、ちょっとルーティンになってきました。写真集イベントと重なってたからさ、あ、確かにそういうことか。確かにそうだったね。アイドルの名がディエスのお部屋、ディエスのお部屋は、うん、見れないよ。
見えないよ。でも別に汚くないと思います。心が乱れたら部屋は汚くなっちゃうけど、今心乱れてないんで大丈夫です。翔士さん、ジャージおしゃれなんですかって、ジャージダサいです。レイちゃんのジャージは激ダサです。ジャージ姿も好きになって、本当に。あと2分、あ、ありがとう。じゃあそろそろ壇上を読みますね。高校のジャージ使ってるの交換もてがて、本当？エリエ、レッスン着高校のジャージだし、レッスンシューズも高校の体育館シューズ使ってるんです。でもなんかレッスンシューズね、体育館シューズ使ってて高校の時の、それでなんかもう結構ボロボロになってきちゃって、そうなんか穴開いてきちゃった、ちょっと多分穴開いちゃってる今。新しいレッスンシューズ買わないと本当に。ちょっとそろそろ新しいレッスンシューズ買わないとだけど、でもなんかせっかく高校の体育館シューズなんかちょっと捨てたく。それでは13位、ジェイ中村さんありがとう。12位、トウモロコシさんありがとう。11位、ビンゴ中身さんありがとう。10位、浦部さんありがとう。9位、ホユさんありがとう。8位、ナチャマコさんありがとう。5位、モモちゃんありがとう。6位、イスケマシンさんありがとう。5位、おいでます元気さんありがとう。4位、ルパンさんありがとう。3位、ヤシ元気さんありがとう。2位、クマのパパさんありがとう。そして1位はマッツさんでした。今日もお疲れ様。じゃあね、バイバイ、おやすみ、またね。バイちゃん、おやすみ。